お母様、はい、お母様。ビッグマザー、私は。あなた息子さん殺しましたね。私の心が読めるのですか。さあいらっしゃい。恐れるものは何もありません。わかった、また寝た。今のドラマのトリックのワンシーンなんですけどね、最近ちょっと私の周りで霊感商法みたいな噂が流れてて、私の動画を見るとガチャ運が良くなる、引いてはライブ運が良くなる、オタクに関する開運効果があるっていう風に巷で騒がれてるんですね。怖い。私の動画を見るとね、詐欺師やんって思うんですけど、もしかしたらありえないことないかもなと思って。だからやっぱさ、オタクが集まってるわけじゃん。そこにオタクの木みたいなのが集まってて、パワースポット的な存在になってるんじゃないかって私は思ってるんですね。しかも別になんか、これをさ、買ったらオタ運が上がりますとか言ってるんじゃなくて、別に私の動画を見たらいいって話なんだから、めっちゃ良くないと思って。金がかかんないんだよ。で、私は見てもらったら次の活動資金になるし、ウィンウィンやんと思って、日々本当にめちゃくちゃ開運報告が来るんで、インスタのストーリーについにハイライトを作りました。ぜひ試してみてください。いや、なんかそんなん言われ始めたらさ、私もさ、占いとか行きたいなと思って。久々に。私、あんまし占いって信じなかったね。っていうのも理由がありまして、まず1個目は、芸能人とかもよく行く、会員制の占いバーみたいのがあって、そこの占い師さんに見てもらったことがあるんですけど、タロットカードを使う占い師さんだったんです。で、私が、じゃあ占ってくださいって言って、ようやく順番回ってきて、待ってたら、タロットカード並べる前に、あなた、死の香りがする。思想が出てるって言われて、タロットカード使ってないし、見た目の印象じゃないって思って。まあ確かにその時ちょっと疲れてたっていうか、すごい仕事とかうまくいってなくて、大変な時期だったんですよ。まずそもそもさ、仕事がうまくいってないから、友達に相談してその占い師さんを紹介してもらってるんだからさ、それは思想の一つや二つ出てるよって思って。で、占いを信じなくなった二つ目は、昔とある有名 YouTuber さんと、浅草に行った時に、そこら辺の手相占いみたいなあるじゃん。あれに入ったので、ワクワクっつって二人でこうやって占ってもらってる時に、あなた仕事何されてるのって友達が聞かれてたので、友達は本当にめちゃくちゃすごい YouTuber だったから、あ、 YouTuber やってますみたいな、でどのくらいなの、どういうことをされてるの、あ、他にもこういう風にやったりとか、いろんなテレビとか出演させてもらったりとかみたいな、そういう風な話をしたら、カリスマ線が出てるって言ったの、その人が。なんかさ、逆だったらわかるよ。カリスマ線が出てるわ、あなた仕事は何されてるの、YouTuber です。わ、わかるじゃん。YouTuber です。しかもその中でも数がこれだけあって、テレビにも出てます。こういう活動もしてますっていうのが分かった上で手相を見て、カリスマ線が出てるわ。ちょっとずるくないと思って。で、だから私は、まあ、同じく YouTuber だけども、言わなかったの。何の仕事されてるんですかって言ったら、広告代理店の事務です。みたいな人の嘘ついて見てもらったら、やっぱなんかそれに沿った回答を言われたんだよね。着実に物事を積んでいくのが合ってるとか、あなたは表に出なくていいみたいなこと言われたのよ。でも今めっちゃバリバリ出てるじゃん。そう、だから私は占いを信じてなかったの。所詮ヒアリングでしょって思ってたんだけど、私は結構占いを信じるようになったきっかけが一つありまして、占いメガネっていうテレビに出演した時に、クレノトリさんっていう占い師さんと会ったんです。この家選ぶ時とかも助言してもらったりとか、一回コラボもしてるしね、この家で。いろいろ風水とか教えてもらったりとかしてたんですけど、その人がなんかその占いメガネのテレビでは結構カットされてたんだけど、秘密裏に動いてた仕事の話とか全部言い当てられて、怖っって思ったの、正直。そっから私ちょっと信じるようになったね。まあ、本当に狂信的に占いみたいな感じではないんだけど、もう一回衝撃を味わいたいなと思って、今占い行きたいなっていう風に思ってます。いい占い師さんがいたら紹介してください、ぜひ。なんか壺とか売ってこない人で、なんかすごい糸くずついてる、ここに。ここに糸くずがついてる原因も解明できるような人で、クレノトリさんはね、おすすめです、本当に。はい、というわけでね、今日は、なんかもう自分勝手にメイクをし始めちゃってたんですけど、私はね、憧れてるものがありまして、サブカルです。なんか私はサブカルチャーっていうのが未だに何をピンポイントで表すかっていうのが分かってないんですけど、ウルフとかさ、さっき被ってたみたいな、ちょっと頭痛くて取っちゃったんだけど、こういう外羽のかっこよくて可愛いみたいな、トドロキちゃんのウルフみたいですってめちゃくちゃ言われるの、なぜか。なんでってぐらい言われるんだけど、髪の毛とか切るたんびにね。絶対無理なんです。使いこなせないです。ウルフってめちゃくちゃ似合う人を選ばない？なんか美容師さんの TikTok とか見ると、ウルフは誰にでも似合って、すごくいい髪型です。顔周りも隠せて、なんたらかんたらみたいな感じで言ってると思うんだけど、私はね、絶対ウルフは人を選ぶと思うんですよね。真っ向から、
反論しちゃうんですけど、ズブの素人が。なんかやっぱビジュアルのイメージってあるじゃないですか。こういう服着てたらさ、やっぱちょっと原宿系のものが好きなのかなとかさ、思ったりとか。なんかウルフって本当にこれだけでおしゃれじゃん。私はね、もうずっと言ってますけど、顔の作りが本当に質素でね、エコノミー顔、チープというかさ、わかるでしょ？そう、なんかお金持ちそうな顔じゃないじゃん。自分でもそれ分かってんの。強そうでもないし、弱そうだし、だからよくね、痴漢とかに狙われるんですよね。本当に多分弱そうに見えるんだと思う。そう、意外とね、私、外だとそんなギャーってしてないから、こうなんか、こうやって言ったりすると、なんかおとなしい方ですね、みたいに言われたりするんだよ。びっくりするでしょ、みんな。だから結構こういうのは、難しいんだよね。どうしたの？っていう感じになっちゃう。仮想大会みたいになっちゃうの。ロングだったらまだいけるかもしれない。この色でロングとかだったら、ただの派手髪の子かなみたいな感じになると思うんだけど、これはね、むずいのよ。やっぱちょっとかっこよさとか、おしゃれ感っていうのを顔でも出していかないと馴染まないと私は思ってるので、今日は憧れのサブカル女子になるべくメイクをしていきたいと思い、今もうメイクをしています。やっぱいろんな作業をね、同時にできる女っていうのいいですよね。マルチタスクの女っていうかね、喋りながらこうやってメイクをやっちゃう。そう、マルチタスクですから。やっぱ時代は。でも私ね、すっごい前までマルチタスク得意だったの。左が多分聞き耳なんだけど、左だよな。右か？左か。まあいいや、どっちかなんだけど、聞き耳っぽい方で仕事のこの編集の音を聞いて、でもう一つの聞き耳じゃない方でツイキャスとか YouTube ライブとかの誰かしらの配信を聞いて、で編集をしながらこっちで動画を一つ見れたの。信じられないぐらいマルチタスクしてるじゃん、その時私。まあどれもこれもそんな頭には正直残ってないんだけど、まあ一番大事な編集ができてるからさ、すごい効率のいいことはしてんなって今でも思うんだけど、あのね、ここ 1,2 年くらいで唐突にできなくなったの、マルチタスクが。それどころか編集をカフェでできなくなったの。なんかイヤホンが嫌になってきて、音を出してしか編集ができなくなったのね。まあできないことはないんだけど、集中できなくなった。そうじゃないと、音をバンバンに出してその音を聞きながらもう編集だけをするみたいな。まあたまに内容を覚えてるアニメとかドラマとかをテレビで流しながら編集をするっていうことあるけど、それでも本当に集中したい時とか本当に急いでる時とかはそういうことしないようになったのね。前はできてたの。なんでこれ、なんかマルチタスクがいきなりできなくなるみたいなのってあるのかな。ここ 1,2 年でさ、私なんかメンタルが安定したのか、いろんなことがね変わったんだよね。ホラーの映像とかすごい好きだったのに、でも本当に見れなくなった。あと辛いものはもともとダメだけど、もっとダメになったし、なんか私はメンタルがやられていろいろと不感症みたいになってた期間っていうのが戻ってきたんじゃないかなって思ってんだけど、視覚、聴覚、嗅覚、味覚、性欲？なんだ？なんだ？あと一個。え？まあ、とにかくそういうさ、五感がさ、鈍くなってたんじゃないかなと思って。まあ、戻ってきてんのかなってことで、いいのではって思ってんだけど、もしかしたら自分が気づいてないだけで病気の前兆とかだったりしたら、ちょっと怖いんすよね。会社の人と目が合ったな、今。もう見慣れただろうな、多分。はい、今肌作りました。アンドビーの UV プライマー、アンリシアのサテンウェアヘルシーグリーンクッションと、パーフェクトダイアリーのトランスルーセントブラリングルースパウダー、この3つで作りました。肌はあんまし厚塗りすることなく自然な感じでやりました。この3つめっちゃいい。最近毎日メイクでも使ってる。あんましすごいカバーできるってわけではないけど、最近肌の調子がいいんでね、この3つにしてます。そうだ、私首のこと言うの忘れてた。首なんかえぐいことになってると思うんですけど、気にしないでください。首に注射をいっぱい打ったからさ、内出血と筋になってると思うんですけど、治るんでね、気にしないでください。シェーディングします。リリーミューのシアーマットシェーディング01番のグレージュトーン。これはいつもの感じで、肌の色に合わせてグレーっぽいやつを選びました。てかグレーのさ、ライブ当たった2公演応募して、2公演当たった。え、すごくね？しかも絶対当たんないと思ったんだよね。東京近郊の会場だったからさ、え、これ私の動画の効果だったりするの？これ。それはそれで怖え。でも私ってマジで、そういう当選運みたいなものとか、一番くじとか引いても、推しが全然出る兆しもないぐらい、本当にね、運が悪い人なの。小さい運に関して。ただ、人生をかけた運はめちゃくちゃ強いの。っていう人だから、オタクに向いてないんだよね。もうなんか欲しいものがあって、でもそれがランダムだったら、私は買うのをやめるの、いつも。それぐらいもう当たらないもんだって思ってんのね。だから今までライブ行くってなったら、友達と一緒に撮って、だいたい友達の方が当たるから、私はそれにくっつかせてもらってすいませんねって言っていくタイプだったんだけど、普通に当たってびっくりした。嬉しい。みんなの開運を集めてもっとでっかくなる組織なんかもしんない。じゃあちょっと今日はシェーディングをやっちゃおう。先に鼻の、とりあえず顔ちっちゃくなるように入れたんですけど、この辺に入れとこう。で、下鼻筋をシュッとさせる V を
書いておこう。で、ここには入れます。ここにはね、濃いめに入れる。これちょっと鼻を丸く見せます。シュッとさせすぎると私は結構男側なんでね、ボーイッシュすぎちゃうんで、ここには入れてちょっと鼻を短く丸くして、釣り合いを取っていきます。で、セザンヌのパールグローハイライトの03番オーロラミント、これをこのへこんでるところ、キラキラキラみたいなしてるイメージじゃないから、いつもより薄めに入れるわ。ちょっとなんなら闇背負ってるぐらいがいいような気がするので、薄く広めに入れます。そう、闇といえばね、さっきつけてたんですけど、口ピ、穴開けないで通せるフェイクピアスみたいなやつをね、買ったんですけど、これ意外と痛いのね、本当に。マグネットピアスつけた時も思ったんだけど、意外と痛い。アイシャドウ入れましょう。これ新しく買いました。この企画のために。ロム&のベターザンパレット04番、ダスティーフォグガーデン、グレージュっぽい感じのモードな。やつをね、買いましたんで、これを今日は最大限に活かしていきたい。アイシャドウ失敗したくないんだよな。一回さ、下書きしていい？アイライナーをここまでにしますよ。いや、やめよう。もう濃い色から入れていきます。え、待って、ブラシがさ一本もないんだけど、どういうこと？どでけえやつしかない。え、どこ行った？全部なくした。誰か取ったでしょ、うちの筆。時々うちこういう怪奇現象が起きんだよな。部屋汚いからかな。全部なくなるみたいな事態が起きるんだよね。うちでなくしたものをナンバーワンって言ったら、あれだな。猫の餌やり器。めちゃくちゃでかいのね。時間設定するとさ、ガラガラーって餌が出てくるやつ。あれをさ、買って、なんかやろうかなって。って思ったんだけど、なくなったんだよね。あんなクソでかいもん、どうやってなくすんだろうって自分でも思ってんだけど、あれさ、一泊二日ぐらいの旅行行くとき便利じゃないかなと思って。猫って割かし一人でいても大丈夫だからさ、まあ、二泊はちょっときついかもなって私は思ってんだけど、二泊だったら、もう絶対友達に任せるしかないよなって思うんだけど、一泊だったら、とにかく部屋の温度管理と、ちゃんと寝れるところがあるっていうのと、ご飯が十分な量ある。っていうのが揃ってれば、まあ、一泊だったらいいのではって私は思ってる派なんだけど、その時にいいかなって思ったんですけどね。なくしちゃったもんで。でも、きなこは結構ね、賢いんで、ご飯一気にあげてもね、食べないんですよね。一気に。ちゃんと小分けにして食べるんです。カリカリをバーってあげるんだけど、なんか取っとくんだよね。ちょっとずつ食べて、私がまた次、あげるよっていう時間帯には全部なくなってるっていう感じ。めちゃくちゃ頭いいよこいつな。だけどチュールとかスープ系のあのご褒美にあげてるやつとかは耐えられないみたい。かわいいね、本能本能。じゃあちょっと近くしますかね。よし、アップにするよ。アップにしなせ。こんな感じ。ちょっとなんかそばかすがすごいんですよ今。そばかすなんかシミなんか。ルミアグラスのスキルレスライナー AF01 番。これで描いていけます。ちょっと太めのやつ。しっかり描ける系の。で、結構上げたいんだよね。ちょっとアップすぎ？アップにしなんせすぎ？結構上げたい。このぐらい。こっからつなげたい。で、この中を埋め尽くす。埋め尽くすじゃない？なんつうんだっけ？塗りつぶすか。このぐらい上げて。置いて OK。 眉毛に届くか届かねえか、まあそれはちょっと言い過ぎだってぐらい。このくらいね、おしゃれにいっちゃっていいと思うんですよね。やっぱおしゃれな世界ですから。そしたらもうこの黒い色入れちゃうか。待ってくんなまし。一回考えていい？一回さ、あのエテュセンのさ、ジェルアイライナーのブラウンが欲しいんだけど、あれでさ、ちょっと下書きしたいんだ。ない。なんでピンクあるのに。ちょっと探してくる。ブラシを何本か手に入れたわ。え、ちょっとなんでないんだけど。ブラシ手に入れたからこれで描く。この濃い色で下ラインを描く。こっちから描いてってあげたい。割りこち理想通り。てかむちゃくちゃ今更って感じの話するんだけどさ、羊歌劇団めっちゃいい。スワローテイルっていう羊喫茶があるじゃん。そこの羊さんたちが今やってる歌劇団で、私スワローテイル好きだったんだけど、大学生の時にオタク友達とよく行ってたんだけど、なんか最近また行きたい熱がすごい再燃して、でそっから羊歌劇団を聴き始めて、友達にさ教えてもらった曲をさ、ファーストネーム X みたいなやつ、あれ聞いてめちゃくちゃいいやんと思って、羊歌劇団ばっか聞いてるし、自分がお嬢様になった夢見る。ブランドニューシーンっていう曲があるんだけどさ、これでなんか写真撮ってくれるのよ。なんかこの MV の最後で、写真撮りますよお嬢様、よろしいですかみたいな感じのことをみんなが口々に言って、なんか音とか入ってないんだけど、なんかそんな感じのことを多分言ってて、でなんか最後にこうシャッターを切るみたいなシーンがあって、海外しく多数の羊たちが一人のお嬢様を面倒見るみたいな、めちゃくちゃいいなと思ってさ、こんな風に超有花よと育てられてみてえなと思いながら寝ると、だいたいこんな感じの夢を見る。今下ライン描きました。ちょっと釣り目にして、多少ここ開けつつ上に向かう感じで描いた。ケイトのダブルラインエキスパートをいつも使ってるやつ。これで
二重の線を軽く描いていく。で、今回は多分アイラインとぶつかっちゃうと思うんだけど、もうこうやって流れに沿って、私は毎回こう接合させちゃうもん。そうするとなんかデザインの一環みたいになるから。で、涙袋はちょっと細めに。で、これで爪でちょっとぼかす。ちょっとでもさ、今回、闇系サブカルみたいな感じに若干したいのもあるんだよね。最近めっちゃ流行りじゃん。ちょっと地雷のさ、メイク要素とかも入ったサブカルみたいな。ああいう感じの子がすごい可愛いなって思うから、ちょっと涙袋濃くしときます。軽く入れました。こんな感じで。でんでんで。にゃーなんで、かまってかまってほしいな。アイシャドウ同じの使って眉毛も描いちゃおう。これで描いちゃおう。ささっとね、存在感出さない感じで描こうかなと思いまする。あんましサブカル系の子は眉毛をしっかりきっちり描いてるイメージがないので、形整えて、ちょっと眉尻伸ばすくらい。で、あとぼかします。このぐらいでいいかなと思います。したらつけまつげつけます。ババーン。これハウスダストちゃんがおすすめしてたつけまつげで、エモタオっていうところの漫画67って書いてある。漫画ではないよね。束感がめっちゃあるやつ。目の存在感を出していきたいので、このつけまつげを使っていきたいと思います。でも私最近思ったんですけどね、私ってさ、意外とまつげ長いの。割と長さはあんのよ。奥目だからなのか、まつげの生え際の向きの問題なのか、まぶたが重いからなのか、前から見たら皆無になるの。これどうしたらいいの？いくら伸ばしてもみんながやってるみたいな、まつげにはならないの。だから人よりも結構ロングなまつげを選んだ方がいいのかもなって思った。つけまつげとかつけるとき。恐れず。この束感をうまく上にやらせたい。うおー。いいんじゃない？で、この間肩ボトックスやった初めて。この間って言っても2日前くらいにやった。多分1週間くらい効果出るまでかかるんだけど。もうすでにちょっと出てる気がする。肩が重いっていうかな、なんていうの、ズーンってして、ボトックス打ったなーみたいな感覚がある。楽しみだな、1週間後が。もっと楽になるのかな。もう楽なんだけど、プラシーボが私すごいからさもしかしたら私が勘違いしてるだけかもしんないんだけど、いい予感がしてる。マジで肩こり最近ひどくて、やっぱ今動画をさ2日に1回上げてるわけよ。ショートとロング合わせてね。まあ私編集とかも全部自分でやってるからさ、で昔より全然動画のクオリティっていうか撮影時間も全然違うからさ、もうカットにめちゃくちゃ時間かかるし、結構ね1日じゃ1本の動画完成しないから、まあ一旦安定するまでは2日に1本だけ頑張ろうみたいな感じで、今だいたいそのペースでね進んでるんだけど、まあ、適度に忙しくていいかな。なんかイレギュラーの仕事が入ってきた時だけいっぱいいっぱいになるんだけど、まあ忙しい忙しいって追われてるくらいがねちょうどいいから、なんか編集とかも霧のいいところで誰か雇った方がいいのかもとか、お手伝いしてくれる人をね探した方がいいのかもとか思うんだけど、まあ、いかんせん私はね編集の作業が一番好きなんでね、これがなくなるとモチベーションも下がっちゃうんじゃないかって思って迷ってます結構。で編集の人雇うとさ、またその人の人生に対する責任も出てくるから、まだ一人でいいやみたいな思ってんですけど、多分どっかで腹をくくらないといけない時が来るんだろうな。私はもうなんか結構言ってるけど、タレントさんになりたいわけじゃないからさ、撮影だけってなると飽きちゃいそうで怖いんだよね。よし、じゃあ今ねこんな感じでつけまつげをつけました。かわいい、パッチリした。そしたらねロム&のパレットでさらに深みを足していきます。こういうのに使いまくって横のグラデーションにしていきます。目尻に向けて大きくなるように私は入れたいと思います。束感まつげあるとさ、メイクが丁寧にできてるっていうか綺麗にできてるみたいに見えるから、めっちゃいいわ。いろんな束っぽいつけまつげ使ったけど、これが一番綺麗に見えるかもしれない。こんな感じ、グレーで横のグラデーションにしてみました。いいぞいいぞ。まつげ描きます。ジュディドールスリムリキッドアイライナー02番ディープブラウン、めっちゃ細いアイライナーです。こんな感じで横向きにかけます。で間に細い毛を描いてごまかす。こっち描いた。で、こっちも描く。OK、こんな感じ。パッチリ感もあり、キリッとしていていい気がする。じゃあちょっと広めに指南性。下はちょっとリップを塗りたいので、この素の唇の色を消していきます。あ、軽くでいいんだ。軽くで。コンシーラーは、ナーズラディアントクリーミーコンシーラー。1241。いつも使ってるやつです。一生なくならない。いつなくなるんだ、この化粧品ってものあるよね。え、これってなん
んか何十年も使ってる気がすんな。最後に買い替えたのいつだっけっていうものってあるよね。使えば使うほど増えてんじゃないかって。なんか実は日常の至るところに怪奇現象ってあるんですよみたいなのをさ聞いたことがあってさ、気づいてないだけなんですみたいな。なんかさ昔さ私陽介さんっていう漫画家さんが好きでさ、すっごい頭おかしくなるぐらい見てたのね。ブログかなんかやってたんかな。なんか本当に気が狂うぐらい毎日毎日同じ話をずっと見てたんだけど、その人が書いてた短編の1ページ漫画みたいなやつで、イヤホンを絡ませてる妖怪がいてみたいな話があって、じゃあコスメを増やす妖精もいるのではってね、あなたの知らないところに実はあるんです、そういう会話ね。そしたらリップ塗ります。ロム&のミルクティーベルベットティント、9番ブラックティー、これ内側に入れる。え、すごい匂い、チョコレートだ、ミルクティーか。こんな感じで塗ったら指でこうざっくりと広げる。で最近ちょっとハマってる、ここにチュンって入れてちょっとぼかす。そうするとなんか唇の形が整って見えるのでやってます。で次がウズのグロス、めちゃくちゃハマってたの一時期。ウズ38度 99F リップトリートメントのマイナス4度っていうめっちゃ黒いやつ、これを買いました。ブラックさが欲しくなるかなと思って。すごいよ、綺麗。ランエが結構入ってて、本当に結構しっかりと黒くなる。あ、すごい、インスタみたいな唇になる。で、結構粘度があるな、これ。だからしっかりとその場に留まってくれる。え、綺麗じゃない？すごく。で、チーク。チューレパウダーチーク。271番、ローズ系。まあ、なんか言うても今日はブルベっぽい色ばっかり使ったんで、合わせてローズ系にしました。で、結構上の方に入れる。なんか一時期さ、すっごい流行ったチークの入れ方は目の下すぐに入れるみたいな。これをね、結構してる人が多いんだよね、サブカル系の人。私が見た限りでは。てか、この入れ方さ、可愛いよね。私も大学生の時とか、ずっとこの入れ方してた。もうこれしか勝たんと思ってた。今は結構面長だからこの辺に入れるけどね。若干地雷感というか闇感をね、出していきたいので、広めに濃く入れていきます。あ、いいんじゃない？なんか世界観できてきたぞ。で、そしたらここらでカラコン入れましょう。やっぱグレーかなって思って、これです。オーレンズのスキャンディーワンデーグレー。グレーなんですけどね、緑とオレンジの要素が入ってるので、ちょっと他のカラコンにはない感じのね雰囲気が出るので結構好きなんです。これ全然入りません。カラコンしなくなってくると目がさどんどんカラコンへの対応力を失うよね。ちょこっとカラコンしただけでも痛いって感じるようになるし、昔なんて大学の一限から夜中のバイトまで行けたのに、もう今結構撮影してさ、了承終わったーですぐもう外すぐらいだもん。あんなにさ濃いつけまして、あんなにでっかいカラコンして、キャンマジの時代だよ。だってキャンマジのさめっちゃクソでかカラコンがみんなつけてた時代。私もキャンマジほどでかいのは使わなかったけど、まあ、あるいはツーちゃんのアーモンドとチョコレートみたいな。今よりは全然でかいカラコン使ってた。で、今はカラコン 13. 何ミリとか、でかくても 14.2 ミリとか、それぐらいしか使わないのに、なんでこんな目が痛くなるんだろうと思ったら、やっぱ自分の目が弱った以外に要因が見当たらなくてさ。カラコン入りました。これなんか不思議な感じの色でしょ？綺麗なんだよ、すごく。坊主だ。びっくりした、今。こういうデザインってことでいいんじゃない、これ。一時期めっちゃ坊主でバズってる人いたじゃん。めっちゃ美人のさ。私、坊主似合いそうじゃない？二重の線の上に濃いラインを入れます。で、ちょっと口の下にも入れるわ。ちょっと一回シューやっとくか。これ、ティルティルのマスクフィットメイクアップフィクサー。びしゃびしゃ。ちょっとかけすぎたかもしれない。口ピアス、フェイクのね。これをつけて、で、調整していきます。あ、ぽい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 ってか、坊主の方がぽいな。いるよね、こういう人たまに。かっけえ。下ピ閉じちゃったからもったいないな。こういう企画の時にこそ空いてて欲しかった。両方つけない方がいいのかな？ちょっとわかりません。私、口ピアスの常識わかんないんで。両側に行くっていうのがオシャレなのかダサいのかもわかんないですけど。こっちに2連行くんだったらこっち1連行きたくないですか？うん、行きたい。なんか下顎出ちゃうんだけど。私、口ピアス開けちゃダメな部類かもしんないよ。なんか気持ち悪くて下顎出ちゃう。水飲みにくい。え、私こういう系統意外と似合うのでは。坊主にして。これで意外と原付き乗ってんの。なんか可愛くない？あ、オッケー、コストコ行く？あ、ごめん、うち原付きで30キロしか出せねえから先行ってていいよ。コストコでお茶を、みたいな。いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。なんか優しそうだよ。いつもの私よりも性格良さそうに見える。ちょっと人と違うファッションしてる人っていい人に見えちゃう。なんでなんだろう。きっと心の中を優しいんだろうな、みたいな感じでみんな見るじゃん。不思議だよね。それでちょっと一回被ってみます。このウィッグ
きついです。じゃあこれを整えていきましょうか。この辺の毛を切っていこう。ハサミ持ってきますね。やば、顎が出ちゃう本当に。よいしょ。うわあ、痛い。このさ、カットしたさ、髪の毛がいっぱい出てきてさ、目に刺さってんだけど。しかも髪の毛まみれなんだけど。ちょ、どうしよう、動けない。きな粉取ってきて、コロコロ無理だよね。こういう時本当にさ、結婚とかを視野に入れ始めるよね。まあ、こんなことはいいよ。別にくだらない用事じゃん、髪の毛が散らばるか散らばんないかっていうさ。ですけどね、もしこれが本当にもっとやばい状態だった場合、助けを呼びたいだけど呼べないみたいな状況だった場合、どうするのって話なんですよね。でもなんかそのために結婚とかそういうのは、さすがになんか倫理観がバグってるような気もするので、ちょっとあんまし重く受け止めないでほしいんですけど、こういう時にもしかしたら人と一緒に住んだ方がいいのかもとは思う。恋人とかじゃなくてもね、倒れちゃった時とかね、私今の状況だったら多分誰も気づかないと思うんだよな。多分みんなが初めに気づくと思うよ。動画が更新されなくて、あれ最近トドロキちゃんどこ行っちゃったんだろうが多分初めのターニングポイント。多分事務所も辞めたし、お世話になってる会社の人とかいるけど、そんな毎日毎日ベタベタに連絡取ってるわけじゃないからさ、多分みんなの方が気づくの早いと思う。第一発見者。だそう思うと精子を分けるような状態だった場合大変だろうなって思っちゃうよね。前私腎臓が炎症を起こしてさ、腎盂腎炎になって40度熱が出たんだよね。その時本当に一人暮らしって酷だなって思って、まあ私の場合ちょっと時期も悪くて、コロナがまだ流行ってる時だったんだよね。親もコロナだったらって言って自分でなんとかしなさいみたいな感じだったの。だからマジで助けが呼べなくて、でその時のマネージャーさんが、もしかしたら腎盂腎炎かもしれないですみたいな、腰が異常に痛いっていうことを言ったらさ、それだけで特定して、で熱がある人でも即日ちゃんと見てもらえるクリニックさんみたいのを調べてくれて、うちの近く でそれで事なきを得たって感じだったんだけど、本当にあの時やばいって思ったから、ジエンドって思ったもん。いやだからやっぱ人と住むとかじゃなくても、毎日連絡を取る人がいるとか、無断欠勤したら親って思ってくれるような環境があるってやっぱねいいと思うわ。どうどうどう、この髪の毛がめっちゃ邪魔なんだけど、顎を異常に覆い隠そうとしてくる。でも私の顎は覆い隠そうとすればするほど立ち向かってくるタイプの顎なんで、あんまし逆に隠さない方がいいんですよね。でもこのウィッグめっちゃいいかも。上は結構普通に黒で、でちょっと青がメッシュっぽく入ってきて、襟足がシルバーブルーみたいな感じになってる。なんか椎名なるみちゃん好きそう。このアームカバー買ったんだけどさ、このさベルトみたいなやつあんじゃん、これがさ何回つけても取れちゃうんだけど、これどうしたらいいの。絶対また取れるよこれ。これをつけて完成になる。4年完成だ。完成。これめっちゃっぽいなと思って買ってみた、アマゾンで。全部アマゾン。服もアマゾンだし、ウィッグもアマゾンだし、コスメもアマゾンだし、全部アマゾンで買ってます。え、マジで椎名なるみちゃん好きそう。いや私結構 YouTube とか見るんですけど、好きなのは椎名なるみちゃんと地雷ちゃんですみたいな。これ多分さ肩出すんだよね。こうです。キャピ、いい人そう。こう見えていい人そう。でメイクはこんな感じです。まあ結構一番の特徴はやっぱ唇かなと思うんですけど、このウズのグロスがめっちゃ良かったです。これケイトのメイクするときにはすごく活躍するかなと思う。ロム&のブラックティーもめっちゃ良かった。結構もうメイクガッチガチしっかりやってるんですけど、やっぱこういう感じのケイトだと馴染んで見える。楽しかったすごく。え、どう？間違ってもトリックには出てこないような女でしょ。え、めちゃめちゃ好きなんだけど、こういう感じの系統。ウルフはね、人生で初めてだと思うんだけど、絶対似合わないって思ってた。面白くなっちゃったらなっちゃったで、動画としては美味しいから、とりあえずやってみよう。ぐらいの気持ちで、このウィッグをね、買ったんだけど、想定よりとってもいい感じに仕上がって。え、なんかさ、断層とかしてみたくない？この勢いで。意外と似合いそうじゃない？断層。一回だけやったことあるんだけど、その時マスクで口元隠してたんだよね。若干メンチか？みたいな感じの格好じゃん、これって。いろんなメイクに挑戦するようになりまして、ちょっと上手くなったんじゃないのって、自分では思ってるんですけど、いかがでしょうか？感想をぜひ教えてください。断層といえばさ、断層喫茶行きたいんだよな。当時中野にあった断層喫茶に一回だけ行ったことがあるんだけど、その時私貧乏学生だったし、コンカフェめちゃくちゃ好きかって言われるとそうでもなかったから、でも今行ったらさ、もうちょっと楽しめるんじゃないかなって思って、なんか悠々屋敷とかは、なんかその上にあるコンカフェに私行ったことがあって、なんか場所は知ってんだよね。だけどなんかこう行く機会がなくて、断層系のコンカフェの動画をね、最近見漁ってるんですけど、もしなんかおすすめのとことか自分が行ってますよってとこがあったらコメント欄で教えてください。てかさ、この間さ、ごめん、なんかずっと喋っちゃうんだけど、この間ってほどでもないんだけど、結構前、私がめっちゃハマってるコンカフェがあるんですけどみたいな感じで DM くれた子がいて、インスタでどこどこみたいな感じで店名とか教えてもらって、で結構真夜中だったからラリーしててさ、で今いるんですよみたいななって、キャストさんからのボイスメッセージみたいなの送られてきて、とどろきさんご来店お待ちしてまーすみたいな。やらせんなやらせんなと思って、でもさ、なんかそこまでやらせたの
たら行かなきゃなって思って。しかもワンチャンインスタの送り主とも会えるかもしんないじゃん。って思ってるんだけど、店の名前忘れちゃったんだよね。ダンス喫茶とかじゃないんだけど、普通に面婚なんだけど。え、マジでどこだったっけって最近すっごいね、ずっと考えてんですけど、もしこの動画見てたら、おい DM をください。というわけで今日はウルフが似合う、ちょっと地雷要素のあるサブカル女子になりたい企画でした。こんな感じになりまして、私的には結構満足です。めちゃくちゃ好きな女の感じになりました。渦のさ、この黒のグロスがちょいちょいやっぱ取れちゃうんで、これは塗り直してあげるのが重要かなと思います。いや、本当にこのグロスが可愛すぎる。インスタのフィルターがかかったグロスの広告みたい。ラメがキラキラ入ってて、ちゃんと色づけてもくれるので。あと問題点で言うと、顎が出てしまうっていうそれだけですね。私がこの唇に慣れて顎がこう出ないようになれば完璧かなと思います。今んとこ結構高確率でこう顎が出ちゃうんで、鍛えていこうと思います。というわけで今日もお別れですね。見ていただいて本当にありがとうございました。なし